チャンネルであれなんだけど、いつもはメーンだけ出すんだけど、ここは15軸で、だけど森がもし10番で1着取るようだと9レース1は消えるか3着ぐらいになるかで、ちょっとそんな続けてモリモリでは来ないとね。なので8レースもし頭を取ったら9レースは来ないと思うけどな。2着か3着までぐらいはあるかもしれないけど、今の見立ては、こんな感じで、加藤と服部がただ乗っかってきてるだけだと思うから、やるかやんないかわかんないんだこいつらは。あと酒の酒井、あれはもう本当に乗ってても来ねえからな、あんまり信用できない。メインレースこれ普通に走れば11強いと思うんだけど、ちょっと7番がなんか、少し人気が、そんな7番悪い馬じゃないんだけど、ジョッキーがやっぱりどうしてもな、三河本買いたくなってきちゃうんだろうな。でも俺は帰って三河本の方が嫌だよ、こいつヤオヤするから。あと人気ないけど長谷のパイロットもこれいいし、アドマイヤゴッド、今野がちゃんと乗るんだったらこのアドマイヤゴッドもなくもないんだよね。狙い目としたら、絶対はないけど、3連複一等軸をこっちで買うか、昨日のようにね、4コーナー回って故障されちゃったらもうどうしようもできないけど、あとはこの2等軸から、3着を流すっていう、買い方もあるんだけど、まず締め切り5分前のこのオッズ変動を見ないとね、まだ今日ちょっと、3時のちょっとあれで見ただけなんで、これがどれだけ変動してくるかで、多分これでも7番売れると思うんだよな。7番売れるんじゃないかな。知ってる人は知ってるはずだからな。あとは9番はな、この騎手本橋はね、あんまりうまいっていう騎手じゃないんだよな。これ下手なんだよな。でもすんなり走れや笹川じゃないかな。笹川の頭です。今野がやってくれるのかくれないのか。やってくれれば3着くらいまでには持ってくんだろうけど、腕のあるジョッキーなんだけどやんねえんだよ最近な。若手に任してんだよね。なんとも言えない。公営に絶対はないから。でも全レースが固く収まることはないはずだから。これどっかが荒れるはずだから。だから下手したらここで森が来て森がぶっ飛んで大荒れで、少し荒れて面は硬いのか